センターだよ。久しぶりだよ。準備したことあるっけ？あったか。あら、神社部ちゃん、どうしたの？嬉しいね。大丈夫だよ。よいしょ。神社部嬉しいね。髪型もいる？ああ、一応あった方がいいんじゃない？いや、だって2回、車は2回止まってるから先に。忍者みたいな。なんてあんの？忍者部ちゃん、嬉しいね。なんか淳之介が大丈夫？忍者部ちゃん、お買い物楽しい？どうだろうね、神社部ちゃん。ねえ。神社部の。神社部ちゃん。準備ちゃん。人事だ。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。